ヨーロッパリーグラウンド16、組み合わせ決定。UEFA 2月23日、ヨーロッパリーグラウンド16の組み合わせを決める抽選会をスイスのニヨンにある UEFA 本部で開催。ラウンド16対戦カード配下の通り。リバプールってチャンピオンズリーグじゃなかったのか。今のリバプール見てるとヨーロッパリーグレベル派おかしく思えちゃうわな。俺ならリバプール優勝で決まりだろ。レグアークーゼンがいるだろ。レグアークーゼンの2冠がかかってるからな。プレミアとブンデスリーガの首位が混ざってるんか。ブライトン終わったな。ローマ派今絶好調らしいな。監督がモーリーニョだったからトーナメントに強かったけど、もうモーリーニョ辞めたじゃん。日本人ばっかだな。そろそろ遠藤休ませんかーい。